床下エアコンのみ、小屋裏エアコンの設置はなしの場合、夏場はリビングに壁掛けエアコンが必要ですか？床下エアコンっていうのがやり方が2つあります。壁にかかってる通常のエアコンと、もう一つですね、床置きエアコンというこの2つのタイプがあります。この方が言われてる通常のこの壁にかけるエアコンをそのままちょっと床下に半分潜らせるような形になると、基本的にはですね、夏場は使えません。なので、夏場にリビングを冷やすためには、もう1台エアコンを必ず設置する必要があります。小屋裏エアコンの設置がない場合ですね。もう一つですね、床置きエアコンというタイプがあって、その場合はですね、吹き出し口が2つあります。上と下両方ありますので、冬場はですね、下を使ってですね、下と上を使ってやるんですけども、夏場はですね、使おうと思えば、下の吹き出し口を止めてしまって、2階の吹き出し口だけに出るような切り替えスイッチがありますので、そちらの方でリビングを冷やしていただくことができます。この床置きエアコンと壁掛けエアコン、これどちらがいいのかっていうのは、本当考え方がいろいろあって、どちらも正解じゃないかなと僕は思っていますけども、それぞれメリット、デメリットがありますので、っていうことだけちょっと知っておいていただけたらなというふうに思います。